今までいろんなゲストの方と即興劇をやってきたじゃないですか、はい、我々はね、神保さんに始まり、俳優さんもいらっしゃれば、芸人さんたちともアドリブ芝居をしたりしました、三者面談を鈴木福君とか、原田龍二さん、大久保さん、星野ディスコさん、狐さん、きょんさんと、もう名だたる方と、即興劇アドリブ芝居を繰り広げてきましたが、一番印象に残ってる方って誰ですか、みんな。一番残ってる方っていうか一番印象に残ってるのは、大久保さんの目隠しお尻ツアー。あれが一番残ってる。確かに一人でって一番残ってる。俺はしっかり王を取ってますから、ちゃんと王を取ってます。性癖に刺さって、ね、本当に、ね、ミニマムな性癖に刺さって。梅ちゃんとかどうやってみて。僕、まあ、記憶に新しいっていうのもあるんですけど、きょんさんは本当あの達者の方だ。うまいよね。そうだね、本当にシンプルなお芝居が上手だよね。達者でやっぱりと、芸人さんってやっぱお芝居が上手で、我々学ぶところがたくさんありますから。リュウジはどうだった。いや俺はもうやろうや。そうだよ、しげさんとのやろうや。やろうや、あれ芝居なん。いや、わかんないです。わかんないです。戯れ、戯れ。そうですね。僕らのうちのね、この6人のうちの2人ずつでアドリブ芝居をやっていこうと思います。はい、みんな組みたい相手いますか。ちょっといいですか、これどうやって勝敗決めるんですか。勝敗は決めない。みんな違ってみんないいでいいですか。角が立つから、楽しもうぜと、楽しもうと、ただただ戯れよう。それが一番ですね。